あらゆるジャンルの表現者、アーティストと出会えるサイト、スピナーとプレゼンツ。クレイジーノバのノーバニティ。スピナーとプレゼンツ、クレイジーノバのノーバニティ。MC を担当します。クレイジーノバこと野林でございます。アシスタントの清水でございます。クレイジーノバのノーバニティ。はい。久しぶりの第12回目。ちょっと間が空きましたね。はい。1回目から4回目は、ちょっと我々が選んだこれは面白いぞっていう MV を、ミュージシャンの MV を紹介します。はい、5回目から8回目まで、壮絶なトークを繰り広げたリンクスさん、4回にわたり。実は延べ収録時間6時間という、しかしものすごいたくさんの方に ね見ていただいて、まあ、素晴らしい、お話をいただきました、はい、9回目から11回目ですね、はい、前回まで、はい、これは今後、はい、我々どうするというところでちょっと2人でトークをさせていただきましたが、その中で出てきた今までミュージシャン中心にやってきたんですけど、はい、我々はあらゆる表現者、はい、アーティストを応援したいというふうに言ってますので、そういった意味ではアートの方とかデザインの方々、はい、そういった方々にもスポット当てたいですねということで、前回お話をして、はい、で早速、今回はゲストをお呼びすることができました。素晴らしい、はい、ということで、今回、お越しいただきましたゲストは、伊予水引金風協同組合のアートディレクターであり、デザイナーであって、さらに、武蔵野美術大学非常勤講師でもあるという、月岡彩さん。はい、お越しいただきました。あの月岡さんとはすごく長いお付き合い。そうですね、一橋っていうお店がですね、はいはい、居酒屋です、はい、あの銀座にありまして、はい、そこで知り合ったんですね。ノバさんノバさんということで、うん、とんでもない飛んだデザイナーがいるぞということでご紹介をいただきました、はい、それ以来の飲み仲間なんですけど、旦那さんは役者さんなんです、うん、はい、で、天劇集団縁っていう、うん、多分最大級に大きい、そして厳しいところでずっと育て役もやっていながら自分でもやる、まあ、2時間一人芝居とか普通にしちゃうぐらい、そういう方があの旦那さんで、小川豪樹さん、なんとですね、月岡さんと飲んでいたら旦那さんもやってきて、であのディープパープルのカバーバンドやってるんだけどドラムを叩いてるんですよ。ちょっと刺激入れたいんでやらないっていう、ディープパープっていうバンドだったんですけど、そこでちょっと僕も何曲か歌わせていただく、そういうことでちょっと夫婦ごとお付き合いをさせていて、2人とも違った意味のクリエイターなので、非常にいつも刺激的なあの時間をいただいてます、ね、で私の結婚式5年前、はい、こう式場に入る前の何ていうんですかね、はい、あのオブジェとか、最後アイシングクッキーを、ね、お渡ししますよ、ね、あの辺のデザインも全部月岡さんにやっていただいたということで、そんな感じで割と身近ではあるんですけど、話を聞いてるとなんかゾクゾクする素晴らしいクリエイターだなというふうに思っているので、あの今日ね楽しみにお迎えしたいというふうに思っています。伊予水引金風、でも水引っていう言葉とか観光総裁であるよねっていうことだけは知ってると思うんですけど、ここに意味とか発展系とかこういうことをすごく努力されてるみたいなので、そこをちょっと詳しく、その辺を皆さん楽しみにぜひしていただければと思います。はい、それではお呼びしましょう、はい、月岡屋さんです、どうぞ。ノーバニティ。はい、ということで月岡屋さんに来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんか緊張してるんです。あ、そうなんですよ、ちょっと緊張してたら僕も緊張が移ってきます嘘、はい、いつも席に座る前からわーわー喋ってるんですけどちょっと緊張してます、ね、はい、よろしくお願いします。ですけど、まずはこの第1回目ということで、はい、水引きを中心にということで、はい、水引き皆さん例えばね、あの結婚式、ね、結構豪華ですよね、こんな、いやカラフルな、ね、こんなのは見たことがない、あこっち、うん、こうですねあのなかなかこんな豪華なのねなくて、普通ほらお祝いとかね、うん、前につけるよ、ね、そうな、ね、書紙袋ね、取ってご祝儀入れて、そうそうそう、で入れてくときに意外と入らないなんかちょっと金粉折れちゃうみたいな、そうそう苦しい、はい、まあ、そのぐらいしか多分ね、うん、普通ね我々とかは印象がないと思うんですけど、
まあ、その、まあ、水引きを今アートとして、うん、もしくは職人×クリエイターとして、はい、新しいものを世に出そうとしてる、はい、そんな活動ですよね、はい、そうですね、はい、はい、もうここ今5年ぐらいなんですけど、あ、私あの愛媛県出身、愛媛県松山市なんですけど、うん、この伊予水引き金風郷土組合っていうのがあるのは四国中央市、完全に香川寄りです、ね、香川寄りなんですね、はい、うん、その四国中央市というところがあの上の町で、うん、で、あ、もともとね、そうですね、うん、であのそこがあの紙の生産としてはナンバーワンっていうのは知ってたんですけど、うん、まあ、水引きっていうのはそんなにあの私としてはまあ認識はなかったんですけど、あの、愛媛県の東部、東予東部地区っていうところが、うん、あのその四国中央市が入っていて、うん、そこを活性化するっていうイベントがあったんですね、うんうんうん、まずそれがきっかけなんですけど、はい、でそこでそこの産業とアーティストを掛け合わせて何かやろうっていうのがまずきっかけなので、うんうん、あの5年前にそのイベントがあって、そこでこう私はマッチングされた感じなんですね。じゃあ考え出したらやろうとした人がいたってことですか？多分ここまでになる想定は全くしないです、うん、じゃなくて、なんかその向こうの産業と、うん、であとはこう工場もいっぱいあるので、うん、そういうところとアーティストが混ざることで何か面白いことができないかなっていうイベントがあったんです、うん、でそれでその地域の活性化をすると、うん、でその組合って会社じゃないじゃないですか、はい、うん、だからこうちょっといろんな方がいるので、ちょっとそういうところにこう私はこう投げられてとか投げられて行ってらっしゃいとというマッチングがあって、でそこであの私も改めて初めてあの水引きにその時に出会った。そのイベントを考えついた人はいらっしゃる、まあ、そこは県の事業なんですね。県の事業、県です、愛媛県があのの、事業としてなんですけど、でそこに それをこうリードしてくれる会社さんっていうのが入るんですけど、うんうん、スパイラルさんっていうところで、ちょっと、まあ、私スパイラルさんのご縁があるんで、うん、まあ、表参道にあるあのスパイラルですよね、はい、はい、ラコールアートセンタースパイラル、うん、でスパイラルさんが割とそういう、 こう地域の活性化イベントとかもされてるんですけど、うん、で、まあ、その会社があの私、まあ、昔から知ってることもあって、でマッチングされたっていうのもあります。なるほど、はい、そのなぜスパイラルの人が声をかけたかみたいな、なんかこういろいろやられてましたよね、はい、スパイラルの、まあ、そもそもは、SICF といって、スパイラルインディペンデントクリエイターズフェスティバルっていう公募展、うん、公募展、はい、があるんですよ。あの毎年あるんですけど、もう今年24回目、うん、あ、歴史ありますよね。そうです。で私大学卒業してすぐぐらいにそこにこう応募してるんですね、うん、でそれでそこで最初はまあ賞取ってないんですけど、私2回目のグランプリなんです。グランプリ、そうなんです。それがあってです、あのその後だから、あのもともと私スパイラルでバイトもしてたんですけど、うん、どっぷりスパイラルそうっていうのもあったんですけど、まあ、あのただそこが公募展やると、うん、あ、出してみたい、じゃあ出しましょうと、で出して、で、まあ、1回目はあのそこそこ人気だったんですけど賞はもらえなくて、1回目はグループで出したんですね、うん、あの3人のグループでちょっと、まあそれは面白いんですけど、まあ、で2回目は個人でちょっとチャレンジしたくて出した時の2回目のグランプリ、グランプリ、はい、作品があの、あ、そうです、自動販売機ですよね。あ、そうですね。あ、まあ、そこに出して、それでグランプリもらっていただいて、でその後に、まあ、個展を、うん、あのサポートしてもらったりとか、うん、あとはそういろんなこうグループ展だったりとか、いろんなこう企画にスパイラルさん呼んでくれてたんですよ、うん、前から、うん、その多分それもあって、あの、まあ、マッチングしてもなんとかやるだろうっていうのがあったんだと思います。何ができる想定は皆さん誰もされてないので、うん、で、まあ、行ってらっしゃいということで、まあ、お会いして、あの体育館みたいなところの会議室に1回、あのやっぱりさっき言ったようにその組合なので、うん、一社じゃないから、うん、結構こう事情がいろいろあるので、うん、あのスパイラルさんがこう先にこういろんな方とお会いしてる時に、ちょっとここ大変かもっていうところだったらしいです。あのしかもあの女性がすごく力が強い、うん、いいですね、組合の中で、あの、まあ、そういう活動をされてるっていうのもあったんですけど、あの女性の方が中心でそのワークショップとかをされてる。職人さんも女性の方のが多い感じ、の方が多いですけど、で伝統工芸さんは男性もいますっていうのがあるんですけど、ね、内職とかされてる方は女性が多いですね。伝統工芸さんも今はどっちが多いのかな、
女性の方が多いかもしれない。へ、伝統工芸さんは今11名かな。あ、そうか。でその一人の方がいなくなったら大変なことでしょ。いや、だからさっき言ったように内職さんとかできる人はいるんです、うん、ただその伝統工芸士ってなるのが結構こうハードルがありまして、なんか職歴いく何年とかそうかなんかいろいろあるんですね。それで最後になんかこれを作ってとか、うん、伝統工芸士になるまでのちょっとハードルが高いので、工芸さんのちゃんと資格というか持ってらっしゃる方は少ない、うん、さあじゃあちょっと大変だけどって言って行ってらっしゃいと言われて、はい、まあ、どんな苦労があったか、どんな行動をして皆さんに対してで、どんなあの反応とか苦労とか。あ、まあ、まず最初はその新しいことするって漠然じゃないですか、うん、だから何新しいことって、うんうん、っていうのがまずありますよね、うん、で私も分かってないじゃないですか、うん、そのそもそも何イメージできてないまま行くし、うん、まあ、ただでもあの私もともとそのこうなんかがこう降りてくるっていうかっていう感じじゃないんですよ、うん、なんていうのか、あの自分でこう新しいこう画家のようになんていうのかな、こういうのをなんか思いの丈をこうキャンパスにみたいなタイプじゃないので、うん、あの一旦この背景を知りたいなっていう、あの、うん、あの割と取材から入るっていうか、うんうん、あの元々なんですけど、その人だったり場所だったりとかいろんなことが自分の今までも制作するときに、あのそこからインスピレーションをもらうことが多くて、うん、まずあのいろんなこと言ってる人がいるけど、あの皆さんそれぞれアトリエとか会社を持ってらっしゃるので、うん、みんなの話を聞いてみようと、うん、多分こう団体になるとやっぱこう意見をいっぱい言ってくださる方と、うんまあ、後ろの方でこう見下されてる方といるんで、はいはい、皆さんねどう思ってるのかなっていうのを聞きたくて、あのとりあえずこう皆さんのところにお邪魔していいですかって、ね、っていうのから始めたんですよ。あの一人一人、はい、一社一社全部、うん、やっぱりこうねあのやりたいと思ってても言わない方もいらっしゃるし、あの、まあ、そういうのもあるだろうなって思ったのと、まあ一旦こう入ってみないと、うん、多分分からないだろうなって、その事情も、うん、じゃあ新しいことしたからって多分皆さんとしての期待としてはやっぱちょっと産業が盛り上がったり、うん、自分たちのイメージがこうアップするっていうのがあると思って一緒にやってやろうっていう企画に乗ってくださってるわけだから、うん、その中でじゃあどうするかなと思った時に、まあ、まず行ってみようと、本当1週間かけてかな、ほぼもう 全社に回って、うん、でそこの伝統工芸さんとお話ししてっていうのをこう最初にやったんですね、うん、でも最初のその一番最初の本当に初めましての時は、うん、すっごく怖かったんですよ。怖い。怖かったんですよ。あのニコリとはしない。いやニコリはするんだけども、ねやっぱりこう何しに来たのっていう感じもあるし、なんていうんですかね、じゃあ何ができるのあなたみたいな、うん、っていう感じはあります、もちろんもちろん。 でもあのそういう意味でも、まあ、あの逆に期待されてることがあるじゃないですか、うん、なんか広まったらいいなとか、なんか違うことができたらいいなっていう感じは持たれてるんですか、それとも。 そうです、だからもともとその、メインで関わってくれたのが女性の先ってあの女性の伝統工芸さんと、まあ、女性のチームがあるんですね。その人たちがあのずっと地元の子どもたちとかにワークショップしてるんですよ。あ、なるほど、ね、すごい続けてるんですよ。でだからこう自分たちはこういう風な活動をしてて広める努力をされてるわけです、ね、でもなんかこうそこから出ないと、うん、だから地元の子たちはみんななんか分かってるし、うん、なんだけどこうなんかこう日の目が見てないっていうか、うん、それ以上こう例えばじゃあ後継者が増えるわけでもないしとか、うん、でなってるんだと思うんですね。だからここまで頑張皆さん頑張ってるけどこんなこともやってるのにじゃあこれ以上何すればいいのみたいなことも多分あるんだと、ね、なんかその問題の所在みたいなのは認識されてたんですか、先方は。あ、それは多分感じてらっしゃいます。感じてらっしゃるけど、じゃあどうすればっていうのも、うんうん、方法はない、もちろんあのと、まあ、あとはこう、うん、と自分たちが作ってるものがやっぱ工芸品なので、はい、こうどれぐらい魅力があるかっていうのはやっぱ本人たちは気づきづらいっていうのはすごいあります。なるほど。で
たまたまでも組合のその理事長さんはあの工芸さんじゃないんですよね。あ、そうなんだね。あの会社の社長さんなんですけど、うん、そのでもともと営業マンです、うん、っていうのもあって、はい、あのやっぱりこう面白いと水引きとかこの今自分たちがやってること面白いですって、それをどうにかしてっていうの思いが強い理事長さんが今いるので、その方のがこういるっていうのも大きかったと思います。だからじゃないとそういう企画に乗らなかったと思うので、うん、なんか自分たちもちょっと変わりたいところもありつつ、じゃあどうしようか、でもこいつ何できんのみたいなのがあったと思います。何も知らないのにみたいなところは。その理事長さんはもうやっぱりこう広めたいとか、そうですそうです、ね、ちょっと違うアートにしてみたいとかっていうのは、可能性をもっと広げたいっていうのはあったと思う。なるほど、そうか、そういう人がいる以内でもだいぶ違いますよね。そうですね。でやっぱりお話ししていくうちにやっぱすごくあのこう自分たちがやってるものが何かこう新しくなったりとかっていうことにあの賛同してくれる方がやっぱちょっとずつ増えてきて、ね、あとはまあ一つ一つ一つお話しすると皆さん嫌な思いはしないですね、その来ることとか何か作ることに関しては、うん、ただでもやっぱ自分の魅力ってなかなか分かりにくい、まあ、それは自分たちもあると思うんですけど、うん、自分のことって意外と分からないみたいな状態がなってるのを、うん、だなっていうのはすごく思ったんですね、行った時に、うん、だからこれで、まあ、もちろんこう体験もさせてもらったし、うん、自分でこう作らせてもらったりとか、まあ、美大出身だし、うん、適当にできちゃうんですよね、ある程度あ形は。ただやっぱりこう皆さんが作ってるレベルのものを作るっていうのはやっぱすごい難しいのが逆に分かったので、うん、これ私が何か手を動かしてこうなんていうのかな、なんか作るっていうより皆さんの技術がすごいっていうのを改めて分かったので、うん、なんかそこにスポット当てられないかなっていうふうに思ったのがありますね。うん、皆さんは当時からこの普通金粉に はめる、はい、うんうん、こういうのだけを作ってる人だったね。もっといろんなことにチャレンジしてた方、今ね皆さん結納しないですけど、うん、あそうか、こういうやつですよね。あだから結納店さんっていうのが多いんですよ。あなるほど。だから結納でしかも西の方になればなるほどどんどん派手になるよね、うん、はい、そのだから立体だからこういうこう平面的なものじゃなくって、うん、すごい立体の松竹梅とか、うん、あの鶴壁みたいなのはあのやっぱ作ってらっしゃったんですよ、うん、ただでもどんどんこうね結納っていう形をされなくなってきたので、どんどんこう需要が減ってきてるわけね、うん、なのであのなの であの立体的なものを作ってらっしゃる方もいますし、あの本当にその作品だけであの食べてる方もいらっしゃいます。だからいろんな方がいるんですけど、うん、なるほど、はい、そうか、あの産業的に、うん、あの結婚式のあれのために、うん、あ作り続けてる人もいるけど、そうじゃない、アートを作っても、うん、アートでもないかな。そうなんですか、もともと結納の商あのそうです、だから工芸品なんですよ。工芸品なんだね、商品なんですよ、ね、なるほど、うんうんうん、ちょっとあの白むくこの前ちょっと展示会をやられてたんで、うん、見に行きましたけど、もうすごいおこんな松とか、はい、まあ、いろんな、そうですね、これぐらい、ね、こんな大きいのが全部白で、うん、きめ細かく作られてて、なんか泣きそうになるみたいなね。さっき言ったその愛媛さんさん物語っていうのが、その愛媛の東洋地区っていうところをあの活性化するイベントで、で私がその時に皆さんと作りたいものっていうのに一番最初に作ったものがこの白むくっていう、うん、シリーズというか白むくっていう作品で、あのこれあの結納のセットなんですよ、まあ、超豪華なサイズですけど、うんうん、これはあの基本的な結納のセット、うん、じゃあこの大きな白むくのオブジェがこう持っていくものになる、あそうです、献上するというか、そうです、ね、でもあの白真っ白にしたのは今回初めてです。あそこに派手なんですもんね。そうですね。あ、もっと派手なんですね。そうです。こんな色です。だから、そうそうそう、あなんならここら辺に。映画とかで見たことある。ああ、そう。そう、こういうこう。ああ、もうおめでたくおめでたく派手にね。金が入ってて。そうですね。それを白く、もう純粋無垢ですっていう白にしたのはアイデアで。そうです。私が、技を見せたい。さっき言ったように、あの伝統工芸さんの技っていうのに絞って見せたいと、今回。あの皆さんに、行った時にあのやっぱりこう私が一番感じたのは、うん、やっぱ技の素晴らしさっていうところだったので、でもちろんその
色とかはあと皆さん好みがあるじゃないですか、うん、その自分らしいこう色合わせとか色の好みもあるんで、うん、そうじゃなくってもう技に集中したいっていうのもあって、うん、その時にやっぱ真っ白白すごい気を使うんですって、うん、作る時に汚しちゃいけない、うん、でそのそういう子を本当に集中できるものとしてあの 白で真っ白で作って欲しいですっていうのを言ったんですね、うん、あの今までこうきらびやかこのその水引きの良さでもあるんですけど、うん、その派手な色のカラフルさを、ね、おめでとうですからねを取ってもう白だけで技を見せましょうっていうのをやりたいですっていうふうに話をしたんですね。形を新しくするっていうんじゃなくって今まであるその結納のセットっていうのが、うんうん、もういろんな技が入ってる素晴らしいこうなんかこう結集されたものなので、うん、これを皆さんで作りたいんだけど技を見せようと思うので真っ白にしたいです、うん、っていうのをお願いしたんです、うん、たらあの本当その場であちょっとやってみようっていうのでその場でこうもうもうその場で作り始めてちょっとこういあのパーツじゃないですけど、うん、いくつかこうし、ねあのうん、全部じゃないですよちょっと細かいところをこう作ってこんな感じかなっていう話になって、うん、そうですそうですとかってあとサイズ感とかっていうのも一緒に話し合いながらやるんですけどでももうとにかく技に集中したいっていう話でやりました。うん、あとはみんなで作る、うん、みんなでねそう伝統工芸士さん の作品をみんなで作ることないんですよね、うん、やっぱ自分、うん、自分は自分のね、うん、80歳超えてるよって方もいたら、うん、もう全然こうやっぱ技のレベルがやっぱ伝統工芸士さんでもある、うんうん、そうでしょうね。で、ただでも残していかないといけない時に、うん、なかなかやっぱりこう皆さん他者じゃないですか。なのでこそこのこ交流ってあんまりなかったりする。組合はあるものの、そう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 、技術は技術だしってことですよね。そうそうそう、もちろんこう組合があることによってこう例えばこう水引きを一括でこう、うんまあ、取り寄せたりいろいろ活動しやすくはなってるんでしょ、うん、なってるけどなんか一緒に何か作るってあんましてない、うん、っていうのをしたい、うん、みんなで作ってほしい。だから例えばこの松は誰々さんと誰々さんねみたいなとか梅は誰々さんと誰々さんねじゃないですけどそういうこうチームで作りたいっていう。これ1個でも複数の方で作ったりしてるんですか。そうです。あの、うわ難しそう。今回はそうしてもらったんです。今回とか白の方に対してはそうしてもらって、それによってこう技術のこう交流じゃないんですけど、うん、そういうこともやる。だからそれも目的であったんですよ、うん、それはなんてそういうふうに思いついた。そうそうそう。本当に一つ一つ話をしてるとちゃんとこう皆さん、うん、あの思ってることはそんなにブレてない。皆さんブレてないというかその問題意識もそうだし、うんうん、例えばこう自分のものに自信があるっていうのもすごく分かったので、うん、やっぱこれをこう、まあ、私は言ったら面白いじゃないですか、うん、もうそれぞれがすごい面白かったんでそれを単純に伝えてで皆さん本当素晴らしい私も多分私が何か作るのちょっと違う気がしますと、うん、やらせてもらって私もちょっと一部梅のお花とか作ったんですけど入ってるんですけどでももうそこじゃなくてこれこの小手先のことでやりたくないとやっぱり今まで皆さんやってたことで何かできないかって考えたのがこれなんですけどいかがでしょうかっていう話。いやなんか伝わったんだろうなって思いますね。なんかそのどんな反応なんか黙々となのかこう目が変わったとかなんかどういう反応だったんですか。で多分目が変わった方もいるし、うん、ただ半信半疑の方もいたと思います。あ、まあ最初はね。だけど出来上がったものを見たら皆さんすごい良かったって言ってくれるんで、うん、やっぱこう出来上がってくるまで分かんないじゃないですか、まあね、でそれがこう並ぶ姿だったりとか、うん、そういったものを見た瞬間に皆さんやっぱりあのやって良かったって思ってくださったっていうのは一つの作品だけでも同じ自分の技術をそのままやってるんだけど例えば白にすることによって違うとか、うん、それがいくつもみんなのが並んだ瞬間にこの風景は実は見たことない風景ですよね。あ、そうなんです。そうなんですが意外とこう頭の中でもしかしたらこういうの作ってた方もいたかもしれないけど、うん、実際にやっぱりこう物として現れた時の強さっていうのは、うん、と思いますね、うん、であとやっぱ面白いんですよ本当にそのやっぱ技術の交流っていうのはが起こるんですよ。やっぱこう三つ編みとかをするとかその編み方も
あの私はこっちからとか、なるほど、私はこっちからとか、そういうのとかって意外とこう改めて見ない、うん、っていうのが、まあ、私だから第三者なのでそこにひょいひょい行って、うん、こういろんなことこう情報を持ってくるわけじゃないですか、うん、だからそれが私はだからそれ私の役割だと思ったので、なんか逆にこう近いからこそできてなかった一個ハブとして別の私がいることでここできると面白いだろうなっていうのがあって、まあでも本当に白むくはもうそれで、あのその技を見せたいって思いとみんなで作るっていうっていうのを2点を絞って作った。でそれがすごく良かったって、良かったとか、あの皆さんにもあの見てくれる方にも伝わったし、やった、さあの関わってくださった伝統工芸さんにも伝わったっていうのはすごかったと思う。うん、なんかすごすぎてさっき自分があの月岡さんに敬語になってきてるのノーバディー。はい、ということで今回はこの辺で、次回はですね、はい、水引きそのものについてお話しいただいて、はいはい、我々も皆さんも含めて理解を深めていこうというふうに思います、はい。まあ、前あのスピナートのコラムでも書いたことがあるんですけど、うん、テレビ東京の世界日本行きたい人応援団、はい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 、外国人の方が例えばこの水引きじゃないとか、うん、畳とかね、かつお節とかそういうものに大変興味を持って、うん、インターネットだけで再現しようとしてるみたいな、うん、人たちを日本に呼んで本物の職人に合わせるみたいな、すごい、まあ、みんな号泣するわけですよね、うん、でところが私は見ててものすごい勉強してるんで涙が出るんですけど、うんうん、実はそのことを知らない日本人が、うんうん、なるほど、全く知らない、習ったこともない、うん、聞いたこともないって、まあ、そういうような中ありますね。あの月岡さんは地元伝統というものにクリエイターという掛け算をして立ち上げてるということでしたので、ちょっとまたまず基礎のね、その伝統の部分、はいはいはい、それを次回ぜひ深く触れていただければというふうに思ってるんで、そんな感じで次回楽しみにしていただきたいと思います。なるほど、これは楽しみですね。そうですね、はい、楽しみに皆さんもどうぞ、はい、お願いします、はい、回数ねちょっと間が空いちゃったんで、なるほど、きちんと回数を増やしていきますんで本当だな、間違ってもいいので、はい、チャンネル登録をね、はい、はい、ぜひ押すだけなんで、はいはい、しちゃってみてください。はい、どうぞよろしくお願いします。ということで、クレイジーノバのノーバニティ、次回もお楽しみにしてください。よろしくお願いします。